南十字座南十字座は南天の星座の一つ、全天八十八星座の中で最も小さい。南十字勢、または英語での通称サザンクロスとしても知られる。ただし、小さい上に各く星の明るさがあまり揃っていないこともあって、近くにある偽十字と間違えられることも多い。三方向、ケンタウレス座で囲まれており、残りの部分はは、エに接している。 ケンタウルスザアルファ星、ケンタウルスザベータ星を結んだ線をベータ星方向に伸ばすと、この星座のおおよその方角を指す。現在、天の南極には南極星にあたる目立った星がないため、大航海時代以来主に南十字座が天の南極を測るために使われた。アルファ星とガンマ星の間隔をアルファ星に向け約4.5倍すると、大体天の南極に到達する。 アルファー星ベータ星ともに、全天21の一等星の一つである。南方にある星座のため、北半球では見えない場所が多い。時期によっては日本でも沖縄県、小笠原諸島などで観望が可能であり、特に、宮古列島、八重山列島からなる、先島諸島では、比較的観望しやすい。中でも、国内最南端の有人島である、テルマ島では南十字星が、 観光資源にもなっており、切手が作られたり、観望ツアーが組まれたり、星空観測タワーなどが設けられたりしている。また、八重山列島にある石垣市は2019年7月に南十字星を市の星に定めている。この地域で観望できる時期は12月下旬から6月中旬までの約半年であり、南中時刻が午後8時から10時頃の見やすい。 時間帯となる5月頃が官房に適している。先島諸島からは、星座は地平線に近く、もやが出現すると見えにくい。ポラリスから天頂に至る線を南に伸ばすと、肉眼でもはっきり見える。なお、本州でも最南端に位置する串本町などで、時期や気候条件などが整えば、水平線真上に先端部分のガンマ性を確認することができる。 2017年2月3日未明に佐賀県竹尾市在住の男性が佐賀県小木市の天座によりガンマ星がクルックスの撮影に成功した。アメリカ合衆国ではほぼ北緯20度のハワイ州全体、フロリダ州南端は比較的この星座を看望しやすい場所である。ホノルルのビショップミュージアムのプラネタリウムでは次の時刻をこの星座の南中時刻として知らせている。 十二月一日、六時半ごろ1月一日、六時ごろ2月一日、四時ごろ3月一日、二時ごろ4月一日、零時ごろ5月一日、二十二時ごろ6月一日、二十時ごろ7月一日、飛没後二つの一等星アルファ星とベータ星以外に、二等星が一つ、三等星が一つ存在している。アルファ星から順に時計回りに、ベータ星ガンマ星 デルタ星を結んだ四角形の角対角線が星座のモチーフである十字となる。1690年に書かれた星座のイラスト。周りにケンタウルス座が描かれている古代の地中海ではこの星座を見ることができ、ケンタウルス座に付属する星として記録が残されている。採採運動の影響で現在は地中海地域から見ることができなくなっている。かつては フランスの天文学者、オギュスタン・ロワーエによって1679年に設定されたと言われていたが、1598年にペトルス・プランシウスによって独立した星座として描かれたのが先である。日本では、戦時中まで、東京天文台系統では、十字座、京都大学宇宙物理学教室系統では、十字火座と呼ばれていた。戦前戦中にかけて、 日本の統治地域が南方に拡大されるにつれて、サザンクロスを和訳した南十字、南十字星の名称が世間にも広まった。これを受け、1944年に刊行された学術用語の小冊子で、南十字座の名前が採用され、理科年表でも1947年刊行の第20冊から南十字座とされている。 17世紀前半に南方と往来した天竺特衛ら航海者がこの星座をクルス、クルセーロと呼んでいた。また、第二次世界大戦当時、フィリピンのマニラの住民がクルス、クロスと呼んでおり、インドネシアのジャワ島の住民は十字でなく、菱形に結んで小屋やかやに見立てていた。南十字座の星々について、八重山諸島ではワイムルブシと呼ばれるとの説が広められているが、 日本の星名に関する、野尻放映による、先駆的な研究や21世紀に発表された、北尾光一による研究においても、ワイムルブ氏の名称は、一切取り上げられておらず、出所不明の故障である。中国でも南十字座は中原地方では見えないので、伝統的な星座体系においては、古代からの三下二28宿には含まれておらず、後に、南天の星座が、 近南極西区の星官として追加された中では、南十字座に相当するものは十字架の名称となっている。南十字座は古くはブラジル帝国皇帝ペドロ一世のように署名に添える人物もいたほか、各地の旗や紋章に使われるなど、南半球の国や地域でアイデンティティの象徴とされた。ニュージーランドの国旗はイプシロン性を省略してあるが、 この星座を使っている。オーストラリア、ブラジル、パプアニューギニア及びサモアの国旗には、イプシロン星まで5つ星全部を使って、この南十字座をあしらった模様がついている。ありがとうございます。